はい、じゃあ行きましょうか。お、カラスか。これ LED ついたの。ほら、これここでね、この辺で怪奇現象、声があった。以前。はい、じゃあ皆さんこんばんはね、いらっしゃい、到着です。はい、エイムさんこんばんは、いらっしゃいね、どうも。カーカーカー、カラスが鳴いたから帰ろ。じゃあ帰っていいですか。うん。はい、チミさんこんばんは。行かない方がいい。いやはい、うん、ある時あると思うよ、波長が合っちゃうとかね、うん、まあ何回も言ってると動じないんだけど、うん、怖い、懐かしいでしょ。赤いの怖いでしょ。赤い部屋みたいでしょ。小島さんちもう今日いるかも。そう、 LED が赤になっちゃったね。うん、良くない気がする。カメラの赤いシート違うよ。そう、マックの。これがいいかな。うん。怖いね。そう、お墓、無縁仏って言われてね。でもね、結構竹でね、もう多分江戸時代の墓だと思うんだけど、4月何日って書いてある。4月、うん、なんて書いてるのか読めないけど、4月何日って書いてあるね。明日なのかな。4月10日、今日じゃん。もう今日じゃないけど、11日だ。あ、今日か。え？ 10 日？はい、猫さんこんばんはね。あ、そう、雷神さんはね、大丈夫だよ。そう、雷神さん僕の仲間でした。うん。今日、10日これ。4月とかでな。うん。女性なのか。うん。今日匂ってんだけど、なんか女性なのかな、なんとか説って書いてあるな。グーズでも怖いね。これも4月って書いてない。ほら4月かな。ほら4月8日だよ、これこれ4月8日だよ。ほら2日前だ。みんな4月なのこれ。呼ばれてんの。初めて見たの。これはちょっと読みにくいけど、これ5月だな。天は？あ、6月だな、これ。6月って書いてあるな。うん。6月だな。あ、壊れちゃったの？壊れちゃったじゃん、かわいそうに。ほんとにね、これ4月だな。なんか藤沢さんもね、修復してるもんね、結構ね。こっちの方がね、すごいんだよな。
これ3月かな。飛んでるよ。普通に浮いてる。これは？あ、これよく書いてあるわ。3月だね、多分。聖徳って書いてあるな。すっごいね。まあ、よく作るよね、昔の人は。ここなんか底なしっぽいんだよね。なんかもっと埋まるの。3月なんだな。まあちょっとじゃあ向こう行きましょうか。うわ、危ない。ね、ゲップが。なんかお線香臭かった。お久しぶり、アウトレさんね。いや覚えてない、ごめんなさいね。これから毎日来てくださいね。やってる時は覚えますんで。違う、今日やばい日、なんかやばそうな日だね。足元気。いや足が疲れてんだよ。見た覚えあるでしょ。なんか線香臭かったね。なんか点滅してない？あ、ゆつさんね、何？毎回歌うやつやめてね。何？俺やめて、歌ってないよ。はい、足もね、足がもうフラフラだからね。仕事終わってすぐだから。いやなんかほんと臭かった。偶然だね、4月とかね。あ、通りやんせ。お釈迦様はね、どこの国か知ってます？はい、皇帝さんじゃないの、帝さんでいいの。こんばんは、通りやんせ。あ、怪屈。いや今日シップ取ってる。はい、どうもね、サンキュー。ここはどこの細道だ。そう、インドあたりです、山根さん。そう、お釈迦さんは北枕で寝たんですよ。あ、死んだんですね。だから北の枕って昔からのなんか言い伝えで、死んだ人は北枕っていうでしょ。でも実はテレビ出したんですけど、別に問題ないらしいですよ、北枕で寝ても。そう、 お釈迦様が北枕にしてくれて、それで、ね、死んじゃったらしいんですね。そんで北枕は縁起が悪いになったわけです、死んだ人のってね。皆さん知ってました？テレビでやってたでしょ、やってたでしょ。見たスティーブさん見た？今日ね、俺ちょっとたまたま見たんですよ。そう、問題ないらしいです。私は北枕で寝てますよっておばさん言ってました。そう、北寝てる。そう、赤い斑点か。そうだったんです。心霊じゃないんだけどね。そう、なんかこっから空気が寒くなったぞ、重くなった。気温が一気になんか2度ぐらい落ちたような。これもしかしてやばいかな。見なかった？東も俺どっちだろう。あ、俺にどっちかというとどうなんだろう。西だな、俺は西だな。まあまあ気にしてねえけどな。僕がトラウマになった時はやっぱあれだよな、死んだ人の隣で寝たことが消えし、ちっちゃい時にあれは嫌だったな。そう、うちの親父のね、お父さんだっていう人がね、会ったことなかったんですよ。会ったの初対面が亡くなった時だったの。義理のお父さんだったんだけどね。で、知らないじゃん、僕は。で、いきなりそこ寝ろとか言って、ええ、嫌だよ、寝れなかったわ。会った、初めて会ったのが死んでんだよ。そんな知るわけないじゃん、おじいちゃんとかは言えないよね。そう、だから僕はそのね、その方の顔も覚えてないし。寝れないよ、だって
いきなり葬式行くとか言ってね、行ったら寝るとこないからそこで寝なさいとか、とか、ちっちゃい僕は泣きそうになったよ、本当に。寝れなかったよ、結局。そう、寝れないよ。あ、本当、南の方だ。小さいとトラウマだよね。それからかな、多分怖いの好きになっちゃったの。よくねえ、あなたの下に世界を見てて、あ、怖え怖え、これ出てくるんだろうな、見てたね。何、ここなんだよな、パン。何よ、もう音かよ、もうラップ音、パン。そう、三倉洋さんね、まだ生きてるんだっけ。カゴメも怖いよね、寺のね。はい、おやすみなさいね、田中さんね。次回は月曜日になります。来週もね、ごめんなさいね。来週は月曜日軽く寝てね。来週は月水金です、生ライブ予定はね。しんど、なんか怖いよな、これ。何の音これ、おやんおやんおやん、まるでインベーダーやってるみたいだよ。と音がしてる。あ、死んでるんだ。あ、そうなんだ。もう亡くなってんだ。あの当時のね、テレビのおば怖いやつはすごい好きだったけど、今最近やんなくなっちゃったもんね。そう、なんか言ってない、宇宙人でもいいのか。そう、新車一発目のね、甘いしね。見てないから分かんない、小島さん、ごめんなさい。どうって言われても、その人の名前は知ってるけど見てないです。そう、僕そういうの見ないんで。そう、有名な人ほど見ない。あの、有名じゃない人の方が見る、僕は。というか、あんま見てない。見る暇があったら死んでる場所探す。そう、僕ね、そういう人のあんま見ないです。あんま興味ない。そう、僕はね、僕はどっちかというと YouTube で見るのは稲川さんの動画ぐらいしか見ないんで、基本的に。あとはもうひたすら探してる、探したりとか、次回のそのね、場所を探したりとか。昨日もエンコードしながら動画をアップして、配送をアップしといて。はい、ね、エミリさんこんばんは、今来ました、お疲れ様ね。バーとか知ってる、エミリさん。でね、え、何もの声、ふーん、何もの、ふーんっているの。頼むから走らせないで、疲れてるから今日。何、うわ、何、なんだよ、後ろからかよ、また。聞こえたでしょ今、ふーんって。ほら、言ってる。何今のフルンって。誰かいます、いないっすか。いるの、くそ、ブルーだな、ブルー。何、今日セリザワということですね、最後はね。何もの痛い、足が痛いでしょ、腰、足っていうか腰が痺れてる。何何、ふーんって、何、ふーんって何。あ、インドネシアね、サンキュー、なんか言ってる、ふーんって。ふーんじゃねえよ、俺何もしねえぞ。え、人がいる、歩いてるよ。
散歩してる。散歩してた。マジで。しかも、ライトつけない。しかも、女性、お化けかな。女性なんだけど。あれ、見ちゃった俺。いや、もういないけど。1時なの。いや、女性だったよ。見ちゃった今外聞こえたでしょ。うん。でもなんかジャージ着てて、ジャージ、いや、多分人間だと思うけど、見えた、女性だった、女性でした。うん、いや、人だと女性だってライトつけないで。まあほら、あっちつけると怪しまれちゃうから、皮膚化粧、うん、はい、サンキューインドネシア、うん、そう、ノーイングリッシュ、サンクソーリー、うん、ジャパニーズゴーストライブ、サンキュー、来ました。今ね、池曲がった瞬間聞こえた。こっから出てきた、それはねえだろう。うん、普通にあれですよね、今ね、本物だよね。え、こんな時間に女性歩くの、今の女性だったぞ。うん、おお、何音してる、何の音。ちょっと今今日腰痛いからやめてよ、音がするの。今日はガチで散歩なのかな、ウォーキングじゃねえの多分。また来る。そうだよね、ウォーキング、そう、ジャージ着てた。そう、見えたでしょ、ちょっと一瞬足はあったよ。老婆じゃなかった、若かったよ。多分まあ言ってても30代ぐらいじゃないかなと思う。パッと見しか見えなかったから一人で、うん、幽霊見ちゃった。みんな、でも小島さんも見たんでしょ。みんな見えたでしょ、見えたんでしょ。じゃあ幽霊じゃねえだろ。幽霊だったら多分見えねえだろ。肩痛いな、ここ。じゃあウォーキングでしとくか、深夜1時に。見えちゃったでしょ。聞こえた、ふえ、何これ、何これ、うめき声、何これ。今日やばいな、やっぱ最後。何今の笛、会場の中で言ってる。ちょっと今日やばくねえか、ちょっと聞こえた今の笛、ピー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 。確実に今撮ったな、録画。今カットしたよ、そう、終わった後に。聞こえた？今日久々だよ。うん。聞こえたでしょ、今の。仮想の中から。誰かいます？すいませんね。深夜遅く。申し訳ないです。少しで終わりますので、ちょっとだけ勘弁してください。うん、聞こえたでしょ。おお怒ってる？怒んないで。そう、僕がね、頑張ってね、行ったらね、お供を置いとくから、あのね、年収1億円行ったらね、うん。いや、聞こえた今の音。
今日やばいだろ。近づいてるぞ。やばいだろ、怒ってるこれ。何なのこれ。いる。皆さんこんばんは、お疲れ様。ただいまね。どうも。やばいよ今日ちょっと。もう練習出てるよ。うん。今の見たでしょ、音。キーってするの音。そうそうそう、仮想上の中で言ってる。よしさんこんばんはね。そう。ね。やばくね、肩痛いもんすげえ今。ちょっと待ってよ、ほんとに。いるの今日。もう一度。ね。でもブルーなんだよな。こう仮想上だよ、最上だよ、最上。俺も死んだらここで焼かられるから。写真撮っとくか、一枚。この辺で。この辺も。この辺もちょっと撮っとく。こっちも撮っとくか、一応念のため。で、もう一度。やばくね、今日。いるの？いや、中入れない、セキュリティ入ってるから。うん。やばくない？いや、中入れないって言ってるよ。それはダメ、不法侵入になっちゃうでしょ？そう、ここはダメ、最初とかあるから。うん。やっぱしたよ、しずん。やばいよね、ここね。何かいるよね、絶対。今のだって奥の方で言ったらいきなり近づいてて音だよ、キーって肩痛くなってきたよね。女性がね、わかんないけど、まあコンビニがあるからその辺の家の人が歩いてきてコンビニまで行ってるのかな。なんなの。もう少し使ってるね、うん、こういう感じ。はい、こんばんはね、カリアさん、いらっしゃい。いる？いなそうだけどね。大丈夫これ。いないよね。はい、赤井さんこんばんは。そう、車止まり通るね。うん、さっきこの辺になったんだけど何もないんだよ。何もないんだよ、なるわけねえんだよ正直言って。ほら何もないんだよ、ここって。この辺になってるんで、いつも大体その辺になってる。何もないのになるわけないでしょ。ほらガチでやばいでしょ。聞いちゃったでしょ。あるよね、度胸あるよね。何もないんだよ、この辺で聞こえてんだよ、キーっていうのは。だからそのキーっていうものがないんだよね。ブロさんこんばんはね、いらっしゃい。キーしかないのに聞こえたでしょ、皆さん。皆さん聞こえたでしょ、ここ。非常に僕は怖いんですよ、一人だから。皆さん気になるよね、さっきの女性が気になる。姫野さんは、うん、ガチで聞こえてるね。いるよね。でもその後何も、うん、臭いな、焦げ臭いな、なんていうの、あのツンとする匂いですね。こっから聞こえたの。笛の音はこっち側、うん、あ、笛の音も真ん中、真ん中、この位置で聞こえた。そう、一番初めに聞こえたのがこの辺で、まっすぐやったら奥の方、ちょうどライドの奥の方あるでしょ、木が。あの辺から聞こえて、で、さっきのガラガラっていうのはその木のあたり。聞こえたよね。で、今日めちゃめちゃ匂ってます。あの、異臭が。あの、なんていうのかな、なんかいる、なんかいる、なんかいる。なんかいる。動物？
目光ったぞ今。お前か犯人は。猫か。ワンワンワン。猫かあれは。猫かな。猫っぽいな。猫っぽいな。猫だな。わかる。何？え？何もの？何？うなってるけど。これ牛か？これは牛だな、多分。奥の方にな牛っぽいよ。おーとか言ってる。おー牛はなんか奥の方にいそうなんだけどね。牧場があるから。これは牛だろう、多分。ライオンいたら五島さん死んじゃうよね。もう五島さんにライオン送るぞ、そのこと言ってると。そう、びっくりした。牛はなんかいるらしいよ。もう見たけど、奥の方に牧場があるんだよね。そうだ、牛の音は別に後ろなんだよ。でもさっきの音はちょっと違ったよね。金属音は違うんだよ。そう、ライオン、おーおーって。そう、牧場あるみたい。それ俺も調べたら牧場あった。なんで牛とかだったらいいんだけど、キーとか笛とかは間違いなく違うんだよね。そう、さっきみたいなあの音だったじゃん。あれはちょっと違う。そう、今こっち来たぞ。近づいてんのこれ。猫か。ね。光ってた。ヤギ。本当に匂ったりするからね。音とかすごいね。そう。いや、本当怖えから。肩すげえ痛いもんね。いや、なんかやばいでしょ。ん？いる？寄ってきた。うまいよね。何もないよ。女の声すごい？うめき声に聞こえるんだけど。はい、なるべさんこんばんは。でもね、何？動物園の可能性もある。いや、ドル出しでやりたくないんだけど。やばいでしょさっきのね。うん、1時間もいなかった。もう1時間近くいるよね、もうすでに。今何時？もうなんか光ってる。あ、登ってきた。あいつ猫、タヌキか。降りるぞ。降りた。降りるぞ。まだ1時間いねえか、30分ぐらいか。今降りてきたぞ。降りた、降りた。降りたぞ。降りたぞ。動物降りたぞ。あ、今仕事終わったです。お帰りなさい。ねえ、いらっしゃい。タヌキかな。入ってたね、タヌキ。何気に俺に近づきたいのかな、このタヌキ。なんだろうね。あそこにいる、そこにいる、今。
今そこ光った目が落としてる。うん、タヌキかな。ちっちゃいんだけどね、タヌキっぽいけどね。でもこっち近づいてきてるんだよ、こいつ。何気に何気にね、近づいてきてるんだけど、ミンティあげようかな、辛いかな。のど飴あげるか。舐めなさいっすよ、お家帰りなさいって。この辺にいるよ多分。ほら、もう近づいてるの。何気に近づいてくるんだ、この子。この子人懐っこいのかな。普通離れるじゃん、離れないんだよ、人間慣れてる。で、ちょっとこっち側ちょっと操作する。あ、のりさん、お誕生日のりさんね、ドルケン。後ろ、そう、後ろがいるみたいでね。でもさっきの何、あの音、笛みたいな音が聞こえた後にガシャン。いや、前してなかったような感じなんだけどね。でも牛はいるっぽいんだよな、ね。いや、なんかここ、あのね、匂いがね、あの、皆さん、ここ夜、夜行きが分かりますよ。わっ、あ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 っ、わっ、動物園か。騒がしい。じゃあ、カモカモ、動物なのか。そう、ごめんね、寝てるとこ起こしちゃって。さっきの女性は何だったの。戻ってこないね、ウォーキングから。よくライトつけないで歩くよな。それこそ心配だけどな、ね。動物園だな、ここ。牛か。さっきここで聞こえたんだよな、あの音一回。野生の子。そう、女性びっくりしたよ。だって足音聞こえんだよ、なんか。ん？家、こう周りないよ。あの、もっと奥の方、あっちの方行かないとない。あっちの行くとある、家が。何？神だよね。もう慣れちゃってんじゃない、この犬種だったら。夜歩くのも。でも夜行くのも、なんで夜行くのかなと思う。危ないじゃん。まあ仕事終わってから夜なんだと思うけど。だったら早朝の方がよくね。まだ。ね。そこの時間に人が歩いてたのよ。しかも女性だよ。こぼれてたでしょ。いやいや、僕男性だったらまだしも、女性が深夜の1時近くに歩くのはどうかなって。危ないと思うんですけど、やっぱ日本ね、日本変な人多いから、やっぱり。そう、いや、もう、いや、危ないと思うよ。この辺は特に暗いから。うん、本当もぞもぞしてるな。いないよな。いや、危険だと思うよ。すごいね、今日ね。戻ってこないね。危ないと思う。僕がもし彼女だったらやめなさいっていう。こんな遅くは。せめてまだね、7時とかだったらまだいいけど、多少。いや、そんな歩いてもね、いい運動にならないから。やっぱりね、だったらあのスポーツジム行った方がいいと思う。僕はほら、こう深夜 このお仕事があるからね、夜歩いてますけど、そのおかげでね、3、4キロ痩せましたけど、1年間で。いや、こんな後ろの曲聞こえなかったよね。あ、俺ライトが黄色とかなんかやってんなって思ったんじゃない。ビデオカメラも回ってるし。私だったら遅いくらいしてやりますよ。ねえ、
もうそういうやつもいるからね、気をつけてください。こういうライト持ってかないと危ないです。一人怖くはないけどね。さっきの怪奇現象はすごかったな、なんか。どういう音したのかね。ここね。やっぱ傘場の中がやっぱすごいんだよ、やっぱり。何かあるんだよ。でね、やっぱりね、焼き場だから、実際のところなんかすごい匂いするよね。ツンとする匂い。まあ、何なんだろう、染み込んじゃうんだろうね。神だね。いやー、ほんと、ねえ、せめて3000ルーメンぐらいのライト持った方がいいと。暗いから、何が起きるか分かんねえじゃん。あそこにコンビニはあるんだよね。でも戻ってきてないから、お化け、今のお化けじゃないよ。そうね、今のお化けじゃないよね、さっきの。まさかあのコンビニ行くんだったらそろそろ戻ってくると思うんだよね。歌ってる。いや、肩痛い、肩痛い。そう、なんていうのかな、あの匂いってわかるかな、なんてツンとすんだよね。お化け。いや、こんな時間からバイトは多分やらないと思うよ。10時頃からでしょう、夜間帯って。コンビニもで朝まででしょう、多分。おそらく。なんか音がさ、トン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 してるけど、ジャージでバイトはないだろう、多分。ほんと暗い場所なんだよ、ここ。お化けの可能性ある。みんな見ちゃったね。見ちゃったでしょ、さっきの。見られないよね。普通にいるのさね。いや、俺も分かんなかった、全然。一般人だよね、多分ね。でもこの時間に歩くのはやっぱり、って思うけどね、僕的にはね。ちょっとあれかな、油断しすぎだと思うよ。やっぱ危ないよ、やっぱり。後ろいる。はい、こんばんは、梅さんね。あ、いや、梅さん、ステッカー届いた？大丈夫？夜勤の休憩中でお疲れ様。もう多分みんな届いてると思うんだけどね。ドルダッシュ、この間すごく怖かったな。そう、でもドルダッシュ地域になんか入ってねえんだよな、音声。持ってなかった。いや、不気味だと思うよ、夜中にね。歩いちゃダメだよ、危ないから。特に女性はね。足が痛むんで寝れません。大丈夫、マギミさん。ここはでもやっぱり結構現象起きやすいよね。ここもね、よく起きるんで。動物園かもね。これ音鳴ってる、トントントン。そうね、やばいよね。はい、稲葉さん、こんばんは。ね、そうでしょう、なんかね、レオさんね、そういう感じ。ツンとなんかするんだよね。ここね、昔はね、もう山だったんだけどね、この山がなんかね、怪しいんだよね。あ、山が怪しい。この山自体になんかあるんだよ。相当雪いると思うよ。
そこ山なんだよ、山。芹沢の山って言われて。他は昔、今はだいぶ明るくなったけど、昔はもっと暗かった。暗くてね。それはそれと、ここは本当怖い場所だ。何なんだろうね、この怖さって。僕もね、昔、ここは怖かった、やっぱり。通るのもやっぱり。もうね、どこでも出すのがね、うん。今日一人ですね。そう、今日は一人なんですよ。いねえぞ。いねえぞ。ちょっとこれ定点ですよ。ここね、女性出るって言われてるの。よく。で、ここ事故起こって、なくなってんだよね。ここ、事故多発なんだよ。しかも死亡事故なんだよ。で、多分その女性の霊が出るんじゃないかなって。で、ここに LED がついちゃったの。今までなかった。が、なんと LED がついてんだけど、あまり意味がないという。木があって邪魔だと。ほら、事故多発、一旦中止ね。で、この辺で目撃されるって言われた。そこにもいるじゃん。タブオバでもねえのかな。真っ暗だよ。でもね、これをついたおかげでこの辺、ほら、綺麗、明るくなったよね。明るくなった LED やっぱりね。前なかったの。つけたんだね、多分ね、暗いからやっぱり。何これ。緊張る。不気味だよね。本当暗いもん、これ。うん。覚えてる？ここがやっぱ怖いところですよね。怖いよ、ここ。なんか言ってると。部屋が捨てたるよ。なんでこれ捨てんのかね。200円ぐらい払って出せてもらえばいいじゃん。何ピーピーってくるくる。ピーピーってなんだろう。全部奥で。です、本当。ここないな。今日は登らないけど。あ、今度ここ行ってみようかな。今日は登らないけど。もう今日疲れてた。今日は登らないで、なんかソースさんと登るから。ちょっとだけ行ってみようかな。何もなかったら別に行かないけど。何か書いてある。立ち入り禁止って書いてある。私有地。うんね、私有地だ。山の私有地。なんかあるのかな。うん、周知だった。この前と同じ。うん。
その周知はね、残念ながらダメですよ。そう、周知って書いてあったんですよ。このね、周知の人に聞きたいね。なんかこの山なんかあるんですか。あ、はじめさん、ゆきさんね、お疲れ様です。どうもね、ありがとうございます。まあ、次週は来週の月曜日になっちゃいます。いや、肩こりでやってもこれも。感じる？今日、前半の火葬場は、やっぱりなんかいそうだね。なんかね。そうだね。臭いな。なんか焦げ臭いって、ツンツンに匂いですけど。ちょっとここ定点にしようかな。ここで。ちょっと待って。はい。バケタもちょっと見てみるか。怖かったね。でも赤にならないからな。あ、赤じゃないな、緑だった。緑肩痛いな。めっちゃ肩痛いんだけど。もう一度。緑でした。大丈夫ですか。なんかあるのかね、やっぱね。なんかあるのかね、やっぱね。やっぱり。なんか響くもん。こんばんは、なんじさんね、いらっしゃい。今日はね、無縁仏ですね、ここね。あるエリアです。いや、ないかもね、まだあんまやってないかも。あると思う。痛いね。しこりさん、こんばんはね。こんばんは、どうもね、マスコさん、いらっしゃい。いや、ここね、本当にね、よく言われてた、女性が立ってるとか。もしかしたら無縁仏のあれなのかなっていうのもあるしね。しかも今日なんか命日っぽいんだよな。日付見ると、まあ何百年前のだと思うけど、江戸時代のだからね。ほら、無縁仏あるでしょ。曽根さん、こんばんは、ね。書いてあるんだよ。これが4月8日じゃなかった。これだと見にくいかな。こんばんは、どうもね、ルミさん、いらっしゃい。4月って書いてない。あの女性どう、誰これが、ほら、4月10日なのかね、わかんないんだよな。4月は見えるんだけど。あそこの入り口また行きたいの。いや、もうだから行っても、さっきほら会見所が止まっちゃったから、もういいかなと思って戻ったけど、ここが多分同窓だと思うね。ただこの下にあるかっつったらどうかなって感じだけどね。位置が多分ずれちゃってるから。これなのか。3月でしょ、これ壊れてたもんね。
割れちゃったね。やばい。アシュラゾウじゃないのこれ多分。すごいよね、石で作るんだもん。やばい。いや昔はみんなどうするかね。負けだ。まさかここで赤がならないと思うけど。やってみる。割れてるね。緑です。うん、もう一回行く？この緑。赤きたよ。動画なかなか映らないね、やっぱりね、本物はね。音声は結構あるけどね。前回もあったしね。今日もなんか入ってたっぽいよ。緑だね。赤だよ。一回来たよ、赤が。やっぱいるのかな。やばいよ。緑だよ。びっくり。ごめんなさいね。焦った。ごめんなさいね。ちょっとびっくりした。いや、初めてかも、赤の言う。怒る？びっくりした。すいませんね。今のびっくりした。意表ついたんですよ。多分、車がびっくりすると思うけど、隠れて水見たときは。あれ、なんかあそこ光ってんぞ。そう、多分、いや、初めてじゃないけど、多分あると思う。ここでは初めてかな。こんな感じ、うん、怖い。急に来るから怖い。ごめんなさいね。不気味だね。もう一回やってみようかな。思ったらチャックがね、なんか引っかかった。チャックが開かなくなった。引っかかっちゃって、なんかやっちゃったかな。ダメだ、一回これ傷を置いたら直ったなと思って。危ないね。ここか。ふうふうって何？何なの？ふうふうって。ほら。何？ふうって。何？さやこんばんは。なんか言ってない？痛いね。あ、久しぶりでも佐々木さんいらっしゃいね。何なの、ブーフーって。何なの、ブーフーって。前回ね、僕初めての声を来た時にここでね、男の声が入った。何言ってるか分かんない声が入った。男だっけ、女だよ。多分男だと思うんだけど。
何フフって。フフフフフ、こんばんは、ミオさんいらっしゃい。なんか言ってたよね、今、ふーって。ふーって。まあ、いろんな声来るけど。気のせい。赤一回来たね、今日、今日ね。さあ、もう一度どうだ。緑じゃないか、ブルーか、ブルーでした。うおー、音が進めなかったんです。ごめんなさいね、マジ怖い。あ、お化け行っちゃった。仮想上の入り口、さっきね最初良かったんだけど、あとは後半がね伸びなかったから。あそこいつもそうなんだよね、どっかしらでね終わっちゃうんだよね。そう、何回行ってもね、まだ来たよ。うえぇ、いたなぁ。すげさん、こんばんは。びっくりした。ごめんなさいね、すげさん。お化けが来るぞ。ダメか。いいか。はい、こんばんは、どうもね。うん、びっくり。はい、キサブさん、こんばんは。なんか言ってない？ふーっ。はい、こんばんは、どうもね。ロレンスさん、こんばんは。バケだもんね。なんか匂ってるな。通過しました。そうね、あそこはまあいろんなね、俺焼いてますからね。もともとね、あの茅ヶ崎の斎場っていうのは松風台になったんですよ。ちっちゃい木でね、煙突があってね、そこをまあ配信して、僕がね、中学生の頃ぐらいで亡くなっちゃったから、まあ今から何年前だろうね。30年前以上だね。で、こっちに移ったんでね。だから多分今もうおそらく30年ぐらい経ってると思うんだよ。多分。30年経ってると思うんだよな、近くは。もう。そうだね、30年経ってるね。多分仮装所って。こっちに移って、それまではここはもう多分おそらく何もなかったと思う。で、茅ヶ崎の人口が増えちゃってって感じでね、多分移動したんだと思うけどね。で、今ね、その元仮装所の跡地はね、ちなみに介護施設さん。そう。だからね、やっぱ斎場のね、結構昔のやつはもうだんだん解体してるよね。何この音。みたいなの聞こえない？
なんなの、全然ダメじゃん今日。ってことでツイッターにね、先ほどの画像をアップしてみてますね。超怖い死んで、本日の画像死ん、写真ちょっとアップしますね、もしかしたら映ってるかもしれない。映ってるかもしれない。アップしました。なんか音鳴ってない？え、何の音これ？パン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 、何の音これ？なんかパンパン言ってない？あ、こしって。パン祭り？そうね、あと公園とかね。ふって言ってる？なんかね、この森が騒がしいんだよ。森が。森がね。ブラックですよね。トン、おお、いないよね。人いる？いないよ人。さっきの人は戻ってこないんだけど。大丈夫？もうここの山をトントン山にするかな。いや、わかんない、落とすんだよね。ドル驚いたってケツさん、ケツさん、はい、ドルでよろしくお願いします、やっちゃったなってケツさん、ゴーって、さっきね寝ちゃったのかな。だって戻ってきてないよ女性。何の音これ？牛じゃねえよな。頻繁になってるよね今日ね。音ゲーになっちゃうよ。おとぎの森。ってことで皆さんね、今日遅くまでありがとうございましたね。次回はね、来週月曜日になります。皆さんね、ありがとうございました。今日はね、この辺で終わりたいと思います。明日も僕早いので、はい、気をつけて帰ります。ってことで皆さんね、お疲れ様でした。遅くまですみません、本当に平日なのでね。次回は月曜日になります。月曜日はね、一応多分雨の予報なので、まあ多分一か所ぐらいかな。まあ、いつ5連勤のね、最終日なんで、ちょっと、今日みたいにできないかな。大さん、こんばんはね。久々、はい、どうもね。あ、入室なの？ お疲れ様ね。次回は月曜日に生ライブです。で、来週の水曜日は、来週の月曜日ね。今週ちょっともうこれから僕仕事がね、5連勤になっちゃうんで、生ライブできなくなっちゃうんで、申し訳ないです、本当にね。月曜日ちょっと雨予報ですけど、まあ、1箇所ぐらい行こうかなと思ってますね。で、水曜日はドル層コンビで、で、来週の金曜日はドル系コンビが地方遠征に行きます。で、その次の週に、週末がとうとう、多分火曜日にドル層コンビがあって、その次が
4月の30日から月曜どっかわかんない、まだちょっとね、多分雨降るからね、まあ近場になります。5連勤なんですよ、もうほんと腰痛がち、楽しい。何の音これ。よろしくお願いしますね、皆さん、ありがとうございました、遅くまでね。一応予定ではそんな感じになってます。では皆さんお疲れ様でした。失礼します。